毎朝配信しておりますミルクサッカーアカデミー受講生の井上真と申します。そしてノーミルク佐藤です。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。プロサッカーデータマンとそして乳製品アレルギーをどっちも両立しているというすごい先生でございます。今日もよろしくお願いします。今日の企画は何でしょう。どういう言い方なんだろう。本日ははいアスルクラロ沼津の補強展望でございます。今日も勉強させてくださいということで、よろしくお願いします。まずは今日のポイントこちら。本日のポイント、うん、昇格への道筋、はあ、が見えてきた沼津。おなるほど、はい、見えてきた沼津でございます。そして、そして、うん、もう一点、はい、今季こんなに若手取ったのはどういうことというのを今から見ていきたいと思います。わかりました。気になってまいりました、はい、それでは冷蔵庫開けてみましょう。こちらのメンバー、おーあーなるほど若い。本当だ若はあ若すげえわけ。あの人あの人もあの人もわー気になる。早く話聞きたい。ただということで、はい、いつも通り、はい、からの説明からいきたいと思います、はい、ご存知の方はお名前をゆっくり眺めながらお聞きください、はい。ゴールキーパーが赤、センターバックが青、サイドバックが水色、守備的なミッドフィルダーがオレンジで、攻撃的なミッドフィルダーが黄色、そして、ウィングの選手が黄緑で、フォワードセンターフォワードシャドウ、セカンドストライカーの真ん中上なフォワードの選手たちが、緑となっております、はい。選手の左上に黄色と赤で書かれてあるものに関しては、そこのチームから来ましたよ、もしくは新加入の選手ですよ、はい。そして複数のポジションができる方々に関しては複数の配色をしております。はい。そしてこれ縦軸横軸なんですが、横軸はまあポジションです。そしていろいろね兼ねてる選手がいますので色で分かりやすくしてるところもございます。そして縦軸がこちら世代ですね、下からどんどんベテランに近づくに従って上に行ってます。オリンピック世代で分けておりますということで、はい、先生この表パッと見るといろんなことが分かるということですね。いや本当にそうなんですよ、分布図未来、はい、過去、特にこの沼津分かりやすいでしょう、うん、はい、ほとんど若手若手ですね。本当ですね。フレッシュ若手が揃っております。そしてこの間はね長野で大名人と言いましたが、はい、そのリーダーがレジェンドがすごい。レジェンドですね。レジェンズがいますね。素晴らしい。さあどんなバランスどんな狙いでこの補強を進めてきたんでしょうかというお話をこれから伺っていきたいと思います、はい、どうぞ。はい、じゃあ行きましょう。ゴールキーパーから見ていきましょう、はい。まずゴールキーパー新川選手が基本的に去年もずっと出てたので、今年に関してもそうだろうというところがありますが、パク選手を取りました、群馬から、はいはい、やってきました。パクスンリ選手、はい、うん、まあ、ここでもねだからちょっと正ゴールキーパーの争いかなというところはあるんですけど、はい、まあ、新川選手可能性はあるんじゃないかなと現状では見ております。世代も近いですからライバルですね、はい。そして続いてディフェンダー陣見ていくと、はい、まあ、尾崎選手だけね、はい、あのベテランの域に達しているところがあるんですが、うん、はい、もうみんな同い年付近ぎっしり、そうなんです、ね、世代に一人いるような感じですね、はい、っていう状態でここら辺が揃って、うん、てるかなといったところでございます。その中で96年、うん、95年世代いなかったんですけど、はい、96年で1人入ってきました。なるほど。ただ95年世代にはサイドバックで2人いるよ、はい、っていうところなので、はい、まあ、ディフェンス陣本当にね同級生レベルでそうことですよね。そうやってるからみんなでこのままコンパいけそうなね感じのメンバーに見えちゃいます。確かに、はい、でここでちょっと一つポイントなんですけど、はい、まあ、キーパーの長澤選手、ええ、でディフェンダー深井選手、うん、あ、深井選手って聞いてあのなんとなくあれって思われた方多いかもしれないんですけど、はあ、そう思われた方大正解でございます、うん、北海道コンサドーレ札幌の深井和樹選手の弟さんです。そうだよね、望むっていう字も一緒だもんね、一文字違いだもんね、はい、深井祐希選手は深井和樹選手の弟でございます。そうなんだ。じゃあ、深井選手これ今センターバックのところに入れてるんですが、はい、サイドバックをもこなせるというか、なんて言うんだろう、サイドバックでもセンターバックでやること同じで、あの空中戦タイプではなく、はい、地上戦タイプで刈り取る型ですね。ほうほうほう。だからもしかしたらボランチやる可能性もあるんじゃないかなってプロになってからほうほうほう、ちょっと思ってたりはします、はいはい、うん、楽しみですね。でそのまあちょっと戻ると、うん、長澤選手、深井選手、そして、はい、徳永選手、清水選手、浜選手、うん、そして佐藤選手、うん、であと一番右にあの渡辺亮選手、はい、あ、これ亮ってひらがなで書いてありますけど、はい、ミスじゃなくて、本当に本名がひらがな、本名亮さんなんですね、はい、へあの出身はあれです、ここら辺です、目黒区、
とかだったはず。あの、うん、あれですね、私立高輪高校というところ出身で、おしゃれな学校ですね。僕の教え子もあの高輪にいっぱいいるんですけど、だからあのこの明治学院とかあるあたりね。そうっす、うん、あの実はこの渡辺選手と一緒に高校でサッカーしてた連中なんですよ。ほうほう、なるほど。教え子たちが、なんで僕はあの渡辺選手に関してはあの彼らから情報を得てきました。ああそうだ、教え子からね。教え子から。ああなるほど。そうなんですよね。こんだけ若手取ってるじゃないですか。はい、で、あのこれまでであの J3 いろんな話してきたと思うんですけど、まあ沼津分かりやすいでしょう。ベテランたちそれぞれのポジションにいますね。はい、オフェンスの人。いやそうですね、中盤の人、はい、サイドバックの人、はい、本当です ね、 ね、あとは真ん中の守備の人、睨み利かしてますよ、だいぶ上から、はいはい、なんで、はい、ベテランもあの信じられないぐらいの経験者が2人特にそうです、ね、いるので、もうベテランはもういいんですよ彼らで、はい、彼らがもう選手兼指導役、うんね、しかもそれはプレー、説得力もあるし、はい、プレー的な指導とか、うん、体の使い方みたいなところだけじゃなくて、はい、メンタルですよね。本当だね、ここまで続けてるのもあるし、うん、中山さんに至ってはワールドカップ日本人初得点者であらせられるし、伊藤さんに至ってはね、あのブラジルを破ったマイアミの時の得点者であるわけですから、はいはい、で彼らの、いわゆる教えという、はいはい、もうベテランは彼らで、うん、そこであのいつも言ってる、うん、ベテランがある程度揃ってきて、はい、若手を揃えて昇格に導くんだっていう流れの構図が、はいはいはいね、ベテランそんなにいらないんです。だっているもん、うん、すごいのそう、ね、で彼らがいて若手揃えて、はい、っていう若手が実際にこれ揃ってきた。で沼津はずっと今上位にずっと居続けてるんですよね、JSL、うん、に来てから、ね、はい、ちょっと陣容来たよねって、歴は熟した感ある。そうです、うん、あとはライセンスです ね、うん、そうね、ライセンスさえ取れれば、はい、そこのモチベーションも含めてね、そうかっていうところまでたどり着きました。なるほどね。てかあれもあるんだね、伊藤さん中山さんもちゃんとこういるっていうのはこうライセンスに向けてのいろんなこう周りだったりとか、はい、行政スポンサーとかそういうこともあるのかもしれないね。かもしれません。そこに力を発揮できるところもたくさんあらせられる、はい、もしかしたらなんですけど、他のところからこうより中堅どころを取ってくるよりも新卒の選手の方がいわゆるちょっと安くなるじゃないです か、 だかそこでライセンスギリギリ出ても収益性側も結構必要な部分ですか。そうか、なるほどね、可能性あるんじゃないっていう、出費多くしない、そうですようにしないといけないからね。なるほど、はい、あとはもうだから結構な数が今回残ってくれてるところもあるので、はいはいはい、彼らを育てつつ、うまく育てつつ登っていけるかどうかが鍵になってくるんじゃないかと。なるほど、僕は沼津昇格してもおかしくないチームの一つだと思ってるので、はい、あとはライセンス、うん、ライセンス、ね、ライセンスと思っております。はい、はい、まあ静岡はいろいろ盛り上がってきてるという、そうです ね、 ね、各地域にやっぱりこう根ざしてますからね、はい、さらにね今回川間のフォワードのところを見てみると、今度、うん、川森選手と中山選手という鹿児島、うん、いわゆる J3 からの昇格組から2人、うん、そして、中盤山田光雄選手、もともと彼はあのちょっと珍しい経歴でプロ大学生プロって感じなんですよ。プロから1回大学に行った、行ってでまたプロに戻ってきたっていう選手、なかなかないパターンですね。中町選手とか、はい、今回ザンビア行きますけど、みたいな形なんですよね。あ、そうなんだ、はい、へえ、そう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 、湘南慶応、はい、アビスパ、湘南藤沢キャンパスじゃないですよね、はい、湘南ベルマーレ慶応大学、うん、慶応義塾大学、はい、アビスパ福岡、ね、横浜ザンビアすごい経歴、旅人。いい、山田選手が松本かな、松本仙台大学松本かな。あ、そうですか、はい、へでっていう松本仙台大学松本ということで、その山田選手がやってきて、なんで松本も J2 から J1 への昇格ということで、昇格の雰囲気を知る方々がこうやって2人やってきたんですよ ね、 ね、ちょっと面白いなと思っていて、はい、あとさっきのパク選手、そして藤原正人選手、うん、これ群馬からやってきたんですよ2人とも。あ、そうですね、あれ J2 から J3 の降格を逆に知ってる組、うん、なんかなんだこれはと。なるほど、なんかこれ何かメッセージないかってのちょっと知る男たちが入ってきてると、ね、はい、うん、その経験も伝えていけたら、同世代にこう例えばね、ご飯を食べながら伝えてもらえれば、はい、それだけでもちょっと違うんじゃない なんてのもちょっと思ったりしますね。なるほど、はい、僕はね、中山雅史選手の出場見たいですね。ね、見たい、得点も見たい。我々ねもうあの、うん、よくテレ朝とかでお声だけはよく聞いてるんですけど ね、 大好きですからね僕は本当に。そうですよね、もう
ヤマハの時から好きですからね。一人だけ日本、息が長いな。一人だけ日本代表入ってね、アマチュアだっつって、はい、最強のアマチュアだっつって、そのね、でも西武は結局今でも流れ続けてますからね。岡崎選手なんかもまさにそうですし、ところでございます。年上 J リーガー、はい、頑張っていただきたいということでございますね。はい、というわけで今日は先生にアスルクラウン沼津を立体的に教えていただいて、また面白くなっちゃいましたということでございますね。応援しております。はい、ミルクサッカーアカデミーではこうやって毎朝ですね、はい、情報カルシウムを配達中でございます。チャンネル登録並びにツイッターもやっております。高評価ボタンも押していただけますと先生が牛乳を飲めるようになります。なりません。アスルクラウン沼津頑張ってください。頑張ってください。あ、でしょ。